浅田仁志君。日本維新の会の浅田仁志でございます。私も対ロシア経済制裁の効果について、質問をさせていただきたいと思っておりますが、その前に本日、先ほど財務大臣の方からお話がありました、この FRC 報告ですよね、についてちょっと一言触れておきたいと思います。破綻金融機関の処理のために講じた措置の内容に等に関する報告で、今回の報告に関しては、管理を命ずる処分は報告対象期間中に行われていない、ということでございました。それで、今回 の、 そのコロナ禍って言われますか、コロナが発生して以来ですね、一番最初問題になったのは、この流動性の問題で、手持ちのお金がなくなってしまうというところで、貸し付ける、それから消費の面だけやったらいいんですけれども、供給面でもそのサプライチェーンが傷んで、だから需要と供給と両方の面で問題があったので、で資本性資金を投入するという決断をされたんだと思います。それで劣後ローンという形、5年間は自己資本というカウントできるそのローンを組んでですね、企業救済に当たられているわけで、これはそれから流動性リスクがそのソブリンリスクっていうか、そっちにまでいかないようにそのする措置を講じられたものだと思って、私はやるべきことはやられてるんだなというふうに評価はしているんですけれども、ただその経済停滞といいますか、コロナによる一部傷んだ経済がこのままずっと持続するとしますと、5年間は自己資本、このエクイティの部分にカウントするということでいいんですけれども、それ以降はパーセント 100% カウントされるということでいいんですけれども、その後はだんだん減っていくということで、会社の業績がこうあまり順調に回復しないというところにおいては、それが要するに不良債権化、不良資産化する可能性があるということですので、2年前に初めて5年間は 100% 自己資本としてカウントできるということですので、まだしばらくそういう問題は生じてこないだろうと思ってるんですけれども、また3年後からですね、こういう問題が生じてこないか心配しておりますので、その点もフォローをぜひよろしくお願い申し上げたいと思います。でそれで対ロシア経済制裁について質問をさせていただきたいんですが、大概もう何回かですね、大塚委員と質問がかぶってしまっておりまして、で今日はですね、なんとその前の杉先生のところから完全にかぶっておりまして、で対ロシア制裁いろいろやってるけども、その効果はどうですかっていう、通告に書かせていただいている通りの質問をしようかなと思ってるんですけども、そこの質問の大部分は杉委員がすでにされてしまっておりまして、でどうしようかなと思って、コメントでもしようかなと思ってたところですね、そのコメントを大塚委員がされたということで困ってるといえば困ってるんですが、どういうふうな効果が、対ロシア制裁にどういう効果があったかっていうところで、鈴木大臣の方からですね、ソブリン債の発行の禁止とか、中銀等の資産凍結、また新規投資の禁止とか、どういう種類の措置を講じたかっていう、それはご説明であって、でその結果、株価が下がって、物価が上がって、
物価上昇率が 17% という、お答えを今いただいた、聞いてたんですけれども、経済制裁を講じる究極の目的はっていうと、ロシア政府に対して、まあ、ロシア政府がやっている、ロシアがやっているその侵略戦争っていうものを、国際社会は認めないよと、許さないよと、こんだけ国際社会が連帯して、ロシアに対して怒っていると、直ちにやめろと、そういう声を伝えるために、その懲らしめると。だから政府でなしにですね、ロシアの人々が物価がものすごく上がるとか、あるいはルーブル安になってしまうとかですね、そういうその国民の生活にまで制裁の効果が及んで、初めて国際社会は私たちに厳しい目を向けているんだなということを理解してもらえると思うんですね。で、今株価が下がっているとか物価が上がっているとか、まあ、いうところまでのご報告はいただいたんですけれども、実際の話テレビの報道なんか見てますと、ロシアの国民はプーチンの侵略戦争を支持していると、支持している割合が8割やというような報道もされてますんで、実際その国際社会がロシアのウクライナ侵略に対してこういう態度で臨んでるっていうことが国民によく伝わってるんかなっていう気がするんです。だから経済制裁がそのロシア国民一般に与えている影響っていうか、どういう効果をもたらしているっていうところをお尋ねしたいんですが、いかがでしょうか。はい、鈴木財務大臣。一連の制裁の目的は、先生がお述べになられましたように、そのロシアの侵略をやめさせて、ウクライナから撤退をさせるということが、これが制裁の目的であります。そして制裁、一連の制裁は、先ほど申し上げたとおり、いろいろと G7 はじめ国際社会と連携をしながら進めているわけでありますけれども、やはりその効果が発揮するまでには、一定の時間がかかると。いうこともあるんだと思います。実際にロシアでの経済状況というものは確実に制裁の効果が出始めていると思いますが、これがさらに時間の経過とともにですね、しっかり行き渡っていく中で、ロシアの国民の人たちがやはり自国がやっていることは国際社会から大変に非難を受けているんだと、そういうことが分かる、それがまたプーチン政権に対するロシア国内におけるまたいろいろな行動を抑えることにもつながっていくということを期待をしたいと、そういうふうに思います。浅田仁志君。丁寧なご答弁ありがとうございます。それでまたちょっと繰り返しになるんですけれども、その G7、 日本を含む G7 が目指したのは、やっぱりロシアの国民に対してそういうアピールをすることだと思うんですけれども、それに先立ってですね、ルーブル安っていうのを一番目指していたと思うんですね。でルーブル安を目指していた、だから送金決済システム、スイフトから大手7行を除外したと。で、除外しただけでは、なんていうか、人民元とかそういうのに変えられて、やられてしまうんで、で、次のステップとして、中銀の資産凍結等に及んだと思うんですね。ところが、先ほども杉委員と大塚委員ご両面から指摘がありましたけれども、侵攻前の1ドル70、80ルーブル台から、侵攻後に一時150ルーブル、1ドル150ルーブルまで下落したことがありましたけれども、また80ルーブルあたりまで戻って安定していると。でだから外貨不足、高インフレ等で昔のソ連が崩壊する頃のですね、経済を将来させることを目指していたと思われてるんですけれども、実際はそうはなっていないと。だから
これはなぜかっていうところが一番問題なんですけれども、これに関しましても先ほどもすでにある程度ご答弁をいただいておりますんで、今後もねルーブル安を目指したけれども結局はそうなっていないと、しかしながらそのルーブル安を目指すの目的は変わっていないんで、手を変え品を変えルーブル安を目指していきますというところで、次の一手というのはどういうことが考えられるんでしょうか。はい、財務省三村国際局長お答え申し上げます。まずここまで経済政策を講じてきた中で、先生ご指摘のようなルーブル相場の動きがあるわけでございますけれども、これについては現状我々がどう見ているかというのは先ほど杉委員にもお答えを申し上げましたので繰り返すことは避けたいと思います。それでなかなか今後ルーブルがどういう動きになっていくかというところはなかなか私どもの立場で申し上げづらいわけでございますし、また時々刻々状況も変わりますので、これを今後どういう対応を取っていくのか、ここも制裁に関わる話でもございますので、今の段階で予断を持ってなかなか申し上げづらいところではございますけれども、当然このさまざまな制裁、先生からもご指摘いただいたような目的を持ってやっているものでございますから、大臣からもご答弁申し上げましたように G7 と緊密に連携しながら引き続きやっていくということは極めて重要だと考えてございます。もちろん旧ソ連崩壊時とはさまざまな周辺の環境事情も異なりますので、なかなか当時との比較は難しいわけでございますけれども、引き続きルール状況を見ながらですね、機動的に対応してまいりたいと考えてございます。浅田仁志君、時間となりましたんで、これで質問を終わらせていただきます。他の省庁から来ていただいて質問できずに大変申し訳ございませんでした。また別の機会にやらせていただきたいと思います。終わります。大門。